照明に火が灯りました。ナイトゲームが行われます。甲子園球場からお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、阪神タイガース対東京ヤクルトスワローズの23回戦です。解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。赤星さん、試合開始前は選手のどのようなところに注目してらっしゃいますか？そうですね、僕は一番、表情ですかね。一番表情に出やすいと思いますね。あ、表情ですか。ぜひ今日は表情を見ていきましょう。まずはタイガースの先発稲村、甲子園のマウンドに上がります。これから注目の立ち上がりになります。赤星さん、まずはどちらのチームが先制点を取るのか注目ですよね。まあそうですよね。そういう意味でも 1,2 番バッターには注目していきたいと思ってますね。はい、その1、打ちました。左中間へ打球伸びる、レフトが取りました。ワンアウトです。バッターは2番に入っている宮本。2試合当たりが出ていません。まずはワンアウトを取っています。マウンド上のピッチャーは稲村、そしてキャッチャーは三郎。このバッテリーをスワローズ打線がどう攻略していくか。ボールになります。インサイド詰まりながらもセンターへ、ここは打ち上げています。これは平凡なセンターフライ、センター掴んで2アウト。バッターボックス青木、現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。引っ張った、取りました。一塁アウトで3アウトチェンジです。この回スワローズ3人で攻撃を終えています。1回の裏、これからタイガースの攻撃が始まります。タイガースはご覧のようなオーダーとなっています。一方守りますスワローズはご覧のような守備陣です。スワローズ近本が打席に入ります。現在打率は3割を上回っています。好調の今シーズン。相手を0点に抑えてこれから1回の裏に移ります。真ん中打ちました、ヒットになった。これで20試合連続安打、ノーアウトランナー1塁です。バッターは2番に入っている中野。昨日のゲームで5安打の大活躍でした。いやー、たくさん打ちましたよね。少し距離取っておいてもよかったかもしれませんよね。さあ今日もバッティングは好調なんでしょうか。ヒットでランナーを一塁に置いています。ここも空振り。ここは中途半端なバッティングでゲッツーなんてことにならない。打ちました、宮本一塁へ、アウト、ワンアウト。この打席でシーズン安打記録更新とはなりませんでした。初球打ち、この当たりはどうか、このフライはどうだ、落ちるか、落ちました。これで4試合連続安打、ワンアウトランナー3塁1塁。さあそして打席には山川が入っています。1打席目からチャンスで回ってきましたね。勝負強いバッターですからやってくれるんじゃないでしょうか。さあチャンスが続きます。いい感じでつないでるので、このまま先制点を奪って主導権を握りたいですね。なるほど、打ちました、セカンド取った、一塁を送ります。アウト、ツーアウト。タイガース1点を先制しました。アウトの間に得点、1対0。タイガース試合の主導権を握ります。初球打ち、打球はライトへ、ここはフライになっています。坂口が掴んで3アウトです。しかしこの回タイガース鮮やかな攻撃で先に点を取りました。2回になります。追いかけるスワローズの攻撃、バッターボックスは4番村上。さてタイガースの先発は稲村、昨シーズンは未勝利に終わっています。打ちました、取った、アウト、ワンアウトです。さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。そうですね、選球眼のあるバッターなんでね、不利なカウントにはならないようにしたいですよね。なるほど、どういった攻めを見せてくるか。2アウトになりました。打順は6番坂口、2試合当たりが出ていません。ツーアウトランナーありません。この回の稲村3球でツーアウトまで来ました。そうですね、まあ省エネでねピッチングできてますからね。3球目打ちました、この当たりはどうか、最後はセンターフライ、掴んで3アウトです。
反撃したいスワローズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。1対0タイガースが1点をリードしています。2回の裏タイガースの攻撃、バッターボックスには6番サブロー、昨日のゲームではマルチ安打を記録しています。打ちました、ワンバウンドヒットになりました。これで8試合連続安打、ノーアウトランナー1塁です。バッターは7番に入っている野次、ヒットでランナーを1塁に置いています。初球空振りです。相手バッテリーはゲッツーを狙ってくると思うんで、打ちました、弾き返した打球はレフトへ、この打球はフライになっています。レフトファーストランナータッチアップ、さあタイガース追加点のチャンスを迎えています。こういう場面でしっかり取って早いうちに点差を広げておきたいですよね。うん、そうですよね。さあどのような攻防を見せてくるのか、バッターボックスには野口入っています。うん、体に近いところ、147キロ、いいところから落としてきます。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあどのように料理していくか、次が5球目、高め打ちました、高く上がった、レフト下がっていく下がっていく、レフトオーバー、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは2塁でストップ、タイガース1点追加します。左中間へのタイムリーヒット、2対0になりました。タイガース2点リードとなりました。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。まあこうなってくるとチーム全体が乗ってきますよね。早くも流れを確実なものにしようとしています。さあ打席には先発の稲村入ります。ここは自分で援護点を取りに行ってほしいですね。うん、そうですね。さあ追加点のランナーを置いた場面です。高めのボール、これはどうか、ショートの左抜けました。ホームに送球する、チャンスを広げていきます。ランナー3塁1塁となりました。しっかりつなげてきましたね。まあこの場面で勝負強い選手に回ってますからね、非常に期待がかかりますね。はい、その期待のかかる近本がバッターボックスです。バッターボックスの近本、今シーズンの得点圏打率は2球目打ちました、ヒットになった、サードランナーホームイン、タイガース1点追加します。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。まあこうなってくるとチーム全体が乗ってきますよね。前半戦から優位に進めていこうとしています。バッターボックスは2番中野、タイガースこの回2点を入れています。さあ3点をリードし、なおもその点差を広げていこうかというところです。いやー見事な集中打ですね。どんどん続いてほしいですよね。はい、さらに続けていきたいところ。空振り三振、前にボールを飛ばせません。甘いところに来ましたが、これは空振りになりました。ノーボールツーストライク、引っ張ったライトへ打球伸びる、ここは打ち上げています。坂口が抑えて3アウトチェンジです。しかしこの回タイガー里崎さん、先発がしっかりゲームを作っているわけなんですが、調子はまずまずですかね。まあ今日はストレートが非常にいいですよね。うまく使えてると思いますね。なるほど、これはバット出ず三振です。ワンアウトです。8番バッターはキャッチャー中村、稲村まずは先頭バッターを三振に仕留めています。バットに当たりません、三振。次はピッチャーの打順ですが、先発の風張がバッターボックスです。ピッチャーが相手でも気を抜かずきっちりアウトを取りたいですね。そうですね。ワンボールツーストライクです。見逃し三振、スリーアウトチェンジ。ご覧いただきましょう、最後は素晴らしいコースに投げ込んできました。反撃したいスワローズでしたが、ここは三者凡退に終わっています。3対0、タイガースがリードしています。赤星さん、先に試合の主導権を握ることができました。そうですね、ここはビッグイニングを作るつもりで攻めたいところですよね。はい、一気に大きな波を作れるか。打ちました、レフト掴んでワンアウト。打順は5番平田、先ほどの打席はライトフライに倒れています。風張まずは先頭バッターを打ち取っています。これが2球目、打ちました、
レフトに強い打球、伸びていく、どうだどうだ、ボールはそのままフェンスに直撃、バッターランナーは二塁到達。これで8試合連続安打。ワンアウトランナー二塁となりました。初球は何で来るか、手元で変化したでしょうか。まずは空振りを取ります。打った、スタンド一直線、文句なし、入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。素晴らしい一振りでした。真ん中にすっと入ってきた変化球、打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。鮮やかなホームランを見せてくれました。その差を5点と突き放しました。ベンチではチームメートに迎えられ盛り上がっています。期待通りのバッティング、追加点となるホームランが出ました。いやー、打つべき人が打った見事なホームランでしたよね。この前半戦で試合を決めにかかっています。打席には7番バッター野次、タイガースホームランで得点を挙げています。赤星さん、素晴らしいホームランが飛び出しました。いや、狙いすました素晴らしいホームランだったと思いますね。そうですね。さあ、引き続きここもつなげていきたい場面です。打席には8番バッター野口、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。頼もしいバッティングでしたよね。はい、リードはしてますけど、この打席もしっかり集中して引っ張った。これはどうだ、ヒットになった、これでマルチヒット、2アウトランナー1塁、バッターは稲村、先ほどの打席でヒットを放っています。ヒットでランナーを1塁に置いています。さあ、2球目は何か、アウトコース外れます、ボール先行です。引っ張った、これはどうか、三遊間抜ける、これでマルチヒット、2アウト2塁1塁、打順はトップに帰って近本、リードはしてますがまだ序盤ですから、もっと点は取っておきたいですよね。さあ、序盤から大きな差をつけていますが、攻撃の手は緩めません。打ちました、これはどうだ、センターに抜けました、セカンドランナー三塁を回った、セカンドランナーホームイン、タイガース1点追加します。センター前のタイムリーヒット、6対0になりました。タイガース、なおも二塁一塁のチャンスです。バッターボックス中野、流しました、これはどうか、取った、一塁へ、これでシーズン最多安打記録を更新しました。ツーアウト満塁です。初球打ち、これはどうだ、ショートの横抜けた、三塁を回っていく、サードランナーホームイン、セカンドランナーも今ホームイン、タイガースが突き放します。レフト前へのタイムリーヒット、8対0、タイガースちょっと一方的になってきました。打順は4番山川、タイガースこの回は打者一巡の猛攻となっています。バッターの山川、今シーズン得点圏での打率は4割、打ちました、これはどうか、センターへ抜ける、ホームに送球、これで6連打、ツーアウト満塁です。バッターボックスには5番平田、先ほどの打席でレフトへのツーベースヒットを放っています。ヒットで満塁としています。今度も真ん中に来ました、今度も振りに行きましたがタイミングが、このチャンスは空振りの3。回は4回の表、ヤクルトスワローズ打順よく1番から始まります。雄平がバッターボックスに入ります。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。前の打席、あわやというような大きい当たりでしたよね。ここインサイド変化球決まっています。外れていきます。次はしっかりと厳しいところにコントロールしていきたいですよね。なるほど。さあ、これは一塁側のスタンドに入ります。打ちました、ヒットになりました、ワンアウトランナー一塁です。この青木、ここのところ5試合で打率が2割を大きく下回っていますが、バッティングの調子はどうなんでしょう。はい、今ちょっとね、フォームに関してコーチと一緒にいろいろ試していると言ってましたね。なるほど。今日の調子はどうなんでしょうか。5球目は何で来るか、ファウルになります。変化球で空振りを取ります。
これで2アウト。バッターボックスは4番村上。先ほどの打席はサードゴロに倒れています。2アウトランナー1塁です。ファウルになります。3球目は何で来るか。インサイド落ちました。打球は切れてスタンドへ入りそうだ。切れました。ファウルボール。ボールになります。インコースを厳しく攻めます。フルカウントです。三振になります。3アウトチェンジ。ランナー出ましたがスワローズ得点には至りませんでした。これから4。さあマウンドに上がったのは星。今シーズン60試合目の登板です。2試合連続の登板となります。初球打ち、これは浅いフライ。この打球は落ちそうだ。ヒットになった。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。これで3打数3安打の猛打賞。ノーアウトランナー2塁です。打順は7番野次。ここでまた中押しして流れを渡さないようにしたいですね。さあ大量リードですがここはまたチャンスになりました。あっと高めいっぱい。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。打ちました。弾き返した打球はライトへ。ここはフライになっています。セカンドランナースタートを切る。打順は8番野口。今日はここまでマルチ安打を記録しています。今日は調子が良さそうですね。さあここも打っていけるか。ワンアウトランナー3塁です。2球目打ちました。ワンバウンドヒットになりました。サードランナーホームイン。バッターランナーは2塁でストップ。タイガース1点追加します。さあバッターボックスには先発の稲村入っています。まあ調子も悪くないですし勝ち星がつくところまで行かせるでしょうね。そうですね。さあ追加点のランナーを置いた場面です。引っ張った。これはどうだ。三遊間抜ける。バックホームする。これで3打数3安打の猛打賞。ワンアウトランナー3塁1塁。まず何を投げてくるか。引っ張った。これはどうか。一二塁間を破る。サードランナーホームイン。タイガース1点追加します。打順は2番中野。さっきはしぶとい内野安打でしたよね。やはり足が速いと有利ですよね。本当にそうですね。インコース決まった。低めのボール。ここはあっという間に追い込んでいます。空振り三振。チャンスに打てず。初球は何から入ってくるか。打ちました。いい当たりだ。ライトが追いかける。ぐんぐん打球が伸びている。伸びてそのままスタンドに入りました。スリーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。初球でした。しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。追加点が入りました。タイガース13対0。頼りになる男がやってくれました。ベンチではチームメートに祝福され喜びを分かち合っています。バッターボックスには4番山川。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。タイガースホームランで得点を挙げています。打ちました。これは大きい。伸びていく。ここはフライになっています。変化球を打っていきましたが最後はレフトフライ。掴んで3アウトです。里崎さん、野手の援護もあってここまでいいリズムで投球が続いていますがこの後の継投はどうでしょうかね。まあ今日の内容であればできれば1イニングでも長く投げてもらいたいと思ってるんじゃないですかね。そうですね。どこまで引っ張るんでしょうか。ボールになります。三振です。まず一つアウトを取りました。ご覧いただきましょう。最後は三振を奪いました。この高さに決まれば安心ですよね。バッターボックス坂口。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。先ほどはアウトになりましたけどあわやというような当たりでしたからね。ここは慎重に行くべきでしょうね。そうですね。稲村、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。ファールグラウンドへのフライです。3球目打っていきましたが2アウトとなっています。バッターボックスには7番太田。先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。ここもきっちり抑えたいですね。そうですね。2アウトになっています。
今のファールの感じだと変化球を狙っていた。見逃して三振になります。スリーアウトチェンジ。この回スワローズ三者凡退です。13対0、タイガース大量リードしています。5回の裏タイガースの攻撃、5番バッター平田、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。さっきは中途半端なスイングで三振でしたよね。ええー、今度はしっかり捉えたいですよね。打ちました。伸びていく。このフライはヒットになりそうだ。満々中左中間破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これでマルチヒット。ノーアウトランナー二塁です。初球打ち、センターへ打球伸びる。この打球はフライになっています。タッチアップ。7番バッター野次、今日はまだ当たりがありません。前の打席はヒットになってもおかしくないような当たりでしたよね。打ちました。ヒットになった。サードランナーホームイン。タイガース1点追加します。センター前のタイムリーヒット。14対0、タイガース大量リードとなっています。バッターボックスは8番野口、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。勝負図真ん中打ちました。ライン際へ打ち上げています。ライトが取りました。ツーアウトです。バッターは今日の先発ピッチャー稲村、今日はここまで猛打賞を記録しています。まさに固め打ちですよね。すさまじい集中力を見せています。ツーアウトになっています。これが3球目、振っていきましたが三振。それではここまでのハイライトをご覧いただきましょう。2回の裏、得点圏にランナーを置いて8番野口、追い込まれながら打ち返した当たりはタイムリーになりました。タイガース1点を追加します。さらに続きます。ワンアウト一塁三塁で1番近本、センターへ運ぶタイムリー。タイガース1点を追加します。3回の裏、ワンアウト二塁の場面、6番サブロー、2球目を捉えました。タイガース2点を追加します。5回の表、ここも三振、次々と三振に切って取ります。配球表をご覧いただいています。今日は変化球の割合が多くなっています。ストレートはあまり使っていません。お待たせいたしました。甲子園球場からお送りしていますゲームは6回の表に入ります。追いかけるスワローズの攻撃、8番バッター中村、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑え、打ちました。浅いフライ。この打球は落ちるか、どうだ。3球目打っていきましたがレフト掴んでワンアウト。バッターボックスには代打の塩見。さあ里崎さん、ここで変えてきましたね。まあここは落ち着いて対処していってほしいですよね。そうですね。さあどのように組み立てていくか。大きく外れました。さあ3球目は何か。いいところへ決まります。ワンボールツーストライクです。これはセカンド取りました。ツーアウトになりました。打順は1番に帰ります。バッター雄平、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ツーアウトランナーありません。変化球タイミング合いません。あっという間にツーストライクです。変化球空振り。スリーアウトチェンジ。この回スワローズ3人で攻撃を終えています。14対0、タイガース大量リードしています。スワローズ6回の裏、タイガースの攻撃です。そしてさあマウンドを任されたのは大西、今シーズン9試合目の登板です。これで3日連続での登板となりました。初球狙って空振りです。打ちました。宮本取って、ワンアウトです。バッターボックスには2番中野、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。
先ほどはバッテリーにしてやられた感じでしたよね。今度は内野を抜けていきます。これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁となりました。3番バッター佐藤、先ほどの打席でスリーランホームランを放っています。思い切りの初球打ち、打球はライトへ、ここは打ち上げています。ライト掴んで2アウト。4番バッター山川、先ほどの打席はレフトフライに倒れています。前の打席はいい当たりだったんですけどね。初球打ち、センターに上がった、大きな当たりも、これは青木が掴んで3アウトです。里崎さん、ここまで無失点と快調に飛ばしてますね。やはり点差は、打ち上げた、これは浅いフライ、この打球はフライになっています。ライトフライです。積極的に行きましたがライト掴んでワンアウト。バッターボックスは3番青木、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えておきたいですね。そうですね。まずはワンアウトを取っています。バッターボックスは4番村上、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えておきたいですね。そうですね。ツーアウトランナーありません。打ちました、ヒットになりました。村上ヒットが出ました。ツーアウトランナー一塁。バッターボックスは5番山田、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えておきたいですね。そうですね。ヒットでランナー打ちました、いい当たりだ、大きな打球になった、レフト下がる、そのままスタンドに入ります。クリーンナップに一発を浴びてしまいました。バッターは6番坂口、ボールになります。外れていきます。体に近いところ、低め決まってストライク、3ボール2ストライク、外れてフォアボール、ホームランの動揺が。さあまず1球目、初球空振りです。あっとデッドボールだ、当たってしまう。バッターボックスの中村、今シーズンの得点圏打率は2割ちょうどとなっています。これはまた真ん中へ、この球も見逃しました。これもアウトコース、ここは見極めました。ここは空振りで三振を取ります。3アウトチェンジ。いいバッティングができているというバロメーターはどのあたりでしょうか。やっぱりタイミングが合ってるってことですよね。なるほど、今日はそのタイミングが抜群に合っています。打ちました、あっと弾いた、ボールを拾ってワンアウト。打席には6番バッター三郎、今日はホームランを放っています。前の打席はいい当たりの外野フライでしたよね。タイミング合ってるんで今度はやってくれるんじゃないでしょうか。期待しましょう。打ちました、これは大きい、伸びていく、ここは打ち上げています。積極的に行きましたがレフト掴んで2アウト。バッターボックスは7番野次、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。勝負強かったですよね。ナイスバッティングでしたね。打ちました、浅いフライ、この打球は落ちそうだ、レフト線深いところ、フェアです。打ったバッター1塁蹴って2塁に向かいます。バッターランナーは2塁まで進みました。これでマルチヒット、ツーアウトランナー二塁。これが1球目、痛烈、このフライは切れそうだ、切りました、ファールボールです。打ちました、山田一塁送球、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。これから8回、点差が大きく開いたビハインドの場面ですが、スワローズは代打を送ります。バッターボックスには代打のエスコバー。タイガース大きく点差をつけて8回を迎えています。変化球で空振りを取ります。ワンアウトです。これで10個目の三振を奪いました。打順はトップに帰って雄平、今日はまだ当たりがありません。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。稲村、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。バッターは2番宮本、先ほどの打席はライトフライに倒れています。ツーアウトになっています。打ち上げました、これは浅いフライ、ここはフライになっています。
3球目打っていきましたが、最後はセンターフライ、掴んで3アウトです。8回の裏、タイガースの先発の稲村、打席に入ります。まあここまで好投してるんで、やはり続投でしょうね。そうですね。打ちました。伸びていく外野、大きな打球になった。レフト深いところ破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これが今日4本目のヒット。ノーアウトランナー二塁です。まず際どいコースをついてきました。内へのスライダーはボールになります。打ちました。これはどうだ。センターに抜ける。ホームに送球する。これで20試合連続安打。ノーアウトランナー3塁1塁。打席には2番バッター中野。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。打ちました。サード取った。ホームに送球。サードランナーホームイン。タイガース1点追加します。フィルダースチョイスでの得点、15対2になりました。タイガース、なおも2塁1塁のチャンスです。バッターボックス佐藤。初球打ち、このチャンス打ち上げてしまいました。ここはフライになっています。インフィールドフライでワンアウト。バッターボックス山川。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。前の打席はヒットになってもおかしくないよ。初球打ち、これはどうか。大きな当たりが外野へ。レフト掴んで2アウト。三塁へ送球する。バッターボックス平田。先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。2アウトになっています。初球打ち、打球はレフトへ。この打球はフライになっています。坂口が掴んで3アウトです。しかし里崎さん、ここはピッチャー9回も続投ですね。まあここまで来たらベンチも最後までということでしょうね。はい、ピシャリと抑えてほしいと思います。変化球空振り、まず一つアウトを取りました。バッターは4番村上。まあさっき打たれたカーブをどう使うかですよね。さあここは同じ鉄は踏みたくないところ。危ない球です。インコース詰まりました。ここは打ち上げています。セカンドが構えます。中野掴んで2アウト。バッターは5番山田。先ほどの打席でツーランホームランを放っています。2アウトになっています。さあ勝利まであとワンアウトとなりました。そうですね、まあ落ち着いてしっかりと最後のアウトを取ってほしいですよね。はい、さあ最後変化球で空振りを取ります。試合終了。タイガース打ちに打ちました。大量リード、大量得点で勝ちました。赤星さん、打線が見事大爆発しましたね。もういいところばっかり出ましたよね。当然次へつながる試合になったんじゃないですかね。非常に打線が当たった今日のゲームでした。勝ったタイガース、大量点を取って大勝ということになりました。一方のヤクルトスワローズですが、非常にダメージが残りそうな、そんな今日のゲームになりました。ご覧のように今日のゲームはタイガースが快勝ということになりました。今日の解説は里崎智也さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。